はい、こんにちは。こんにちは。ペコチンです。初めての動画なんでいろいろと自己紹介やっていきたいんですけども、自己紹介するより僕たちの得意分野を見てもらって分かっていただければいいなと思うので、2人の特技を紹介したいと思います。こよりどんだけ鼻に突っ込んでもくしゃみをしないという特技があります。